期待してる。丸か？丸ない。早く新聞変わるんだ。本当だよ。ちょっと足で取ってきて。お取り行ってくる。あ、もう座り。
ちょっと口になんかついてる。なんか立ったよ。始まった。頑張れ。早いです。おお確かに伸びるのはちょっときついね。友達とお釣りがあやとりみたいになってるよ。ねえ大変だ。これなの時間まで行って帰ろうか。なんか待ってる人いるんだけどよ。ママしてるかな。よくなったタイプだった。サモンのそこにあるよ。それいっちゃった。おーナイス。ね、穴開いちゃったかな。まさか。多分ね。気になるんだね、あの子。タモいで。おいで。ね。持ってきて。偉いじゃん。それ以上多分飲めない。タモ。かわいい。ね。近づいたら興味ないみたいなね。今日は卵にお熱。あんなちっちゃい子いるんだね。ありです。じゃあ日中にはシェルティーで。こんにちは。桜する。